はい、こんにちは、こんばんは、まこきたさんです。本日2月14日、日曜日であります。昨日は福島、東北あたりで、かなり強い地震があったようですが、皆さん、ご無事でしょうか。はい、ということで、今回は、おちょやんのヒロイン役を、演じております。杉咲花さんについて深掘りしていこうかなと思います。まあ、なぜ杉咲花さんについて触れていくのかっていうところですが、ちょっと調べていくうちに、なにわ千代子さんがこのドラマのモデルになっているんですけれども、なにわ千代子さんはブルーリボン賞の、助演女優賞を受賞したわけですが、なんと杉咲花さんもこの若さで、同じ賞を、ブルーリボン賞の、助演女優賞を受賞していたということが分かりましたので、この辺を含めて杉咲花さんの、略歴など、触れていきたいと思いますので、よろしくお願いします。はい、ということで、ブルーリボン賞助演女優賞を受賞していた2人なわけですが、どんな映画でいつもらっていたのかっていうところを切り口に触れていこうと思います。まず、なにわ千恵子さんの受賞のケースでどうだったのか。これに関しましては、私、過去動画でかなり詳細に述べてますので、ちょっと飛ばしながら進めていきます。そして、杉咲花さんの受賞の詳細について触れた後、杉咲花さんの来歴を紹介して終わりたいと思います。はい、ということで、まず、なにわ千恵子さんの場合ということですが、1953年度に受賞されております。第4回目のブルーリボン賞だったということで、ブルーリボン賞という賞が、設定されてから、まだ間もない、4回目の時の受賞であるということで、祇園囃子という映画で助演女優賞を、受賞されております。なにわ千恵子さんは1907年生まれなので、46歳で受賞したことになります。これが遅いか早いかっていうのは、なにわ千恵子さんの若い時代はまだこういったブルーリボン賞や映画の賞などあまりほとんどなかったということで、まあ、一概に遅かったとは言い難いとは思います。はい、では、どのような映画で撮られたのかというところですが、祇園囃子は1953年に公開された溝口健二監督の日本映画作品であります。川口松太郎の小説が原作となっており、母を早く亡くした主人公栄子が舞妓として成長していく物語であるそうであります。当時のね、祇園囃子のポスターはこんな感じだったようです。キャストはこのような方々で、私が知っているのは若尾文子さんですかね。栄子役の若尾文子さんです。はい。そして、助演女優賞のなにわ千恵子さんは、お茶屋のおかみということで、お吉を演じて、この賞をもらったということになります。続きまして、杉咲花さんがブルーリボン賞に受賞された、ケースについて触れていきます。2017年、第59回ブルーリボン賞で、助演女優賞を、授与されたということで、意を沸かすほどの熱い愛という、映画であったようです。2017年ということで、杉咲花さんは19歳の時にもらったことになると思います。ということで、すごく早いですよね。はい。はい、ということで、湯を沸かすほどの熱い愛っていうのはどういった映画かっていうところですが、2016年公開の中野良太、
監督作品で、末期がんで余命2ヶ月を宣告された女性と家族の絆を描いた映画となっております。母親役を宮沢りえ、娘役を杉咲花さんが演じるということで、私ちょっと YouTube でこの映画の予告編見たんですけれども、かなり見たいなと思ったので、概要欄にこの、湯を沸かすほどの熱い愛の、YouTube の、リンクを貼っておきますので、興味のある方は見ていただければなと思います。キャストはだとこんな感じでして、母親役、双葉を宮沢りえ、娘役安住を、杉咲花さんが、そして別れた夫、和弘を小田切譲さんが演じられております。その他松坂桃李さんや、駿河太郎さん。駿河太郎さんってちょっと余談になりますけれども、笑福亭鶴瓶さんの息子さんらしいですね。はい。ということで、実はこの映画は第40回日本アカデミー賞の最優秀作品賞に選ばれております。そして宮沢りえさんは、最優秀主演女優賞を受賞しております。そして杉咲花さんは最優秀助演女優賞と新人俳優賞を日本アカデミー賞でももらっていることから、ブルーリボン賞と日本アカデミー賞のダブルでの受賞になっているということであります。はい、それでは杉咲花さんの略歴について触れていきます。杉咲花さんは1997年生まれ、日本の女優であります。出身は東京で、現在の所属は、検温となっております。ということで、今回高峰瑠璃子役で、出演されております、明日海りおさんと同じ事務所ということになります。それではもう少し詳しく見ていきます。杉浦花の芸名で、子役をやっていた時期があるようですが、一旦やめるみたいですね。はい。そして再び女優になりたいと思い、憧れだった志田未来さんが所属している検温のオーディションに応募して、見事合格すると、採用となるということで、これに伴い芸名を杉咲花に変更したようであります。味の素クックドゥの CM で、山口智充さんと共演し、回鍋肉を食べる美少女として話題になります。本当そうですね。僕もあの CM で肉をがっつり美味しそうに食べるこの若い女優さんは誰なのかなと思ってました。その後、2016年 NHK 朝ドラですね、トト姉ちゃんでヒロイン妹のよしこを演じる。映画「湯を沸かすほどの熱い愛」では銭湯を営む一家の娘役を演じ、日本アカデミー賞ほか各映画賞の助演女優賞を受賞したということで、これは先ほど述べた内容であります。2018年4月より放送の「花のち晴れ」花男ネクストシーズンで連ドラ初の主演、同年10月公開の「パーフェクトワールド君といる奇跡」で映画初主演を果たします。はい、ということで、2018年に、念願であった初の、レギュラーラジオパーソナリティを務めるということです。2019年には大河ドラマ初出演ということで、「いだてん」に出演されていたということであります。2020年は、今に至るということで、朝ドラを上演で、南條千枝子をモデルにしたヒロイン竹井千代役を演じているということになります。それでは
杉咲花さんの父親は誰なのでしょうかというところですが、父親はレベッカの元リーダーでギタリストの小暮武彦さんであります。母親はミュージシャン千恵梶浦さんであります。千恵梶浦さんはテレビアニメ「マクロス7」劇中に登場するロックバンド「ファイヤーボンバー」のボーカルを担当されていたようです。しかし杉咲花さんが2歳の時に小暮とは離婚しており、母子家庭に育つとなっております。ちなみに、父親小暮は初めての結婚がレベッカボーカルのノッコであって、その後千恵梶浦と結婚するも、離婚して、さらに今再婚して子供ができていることから、杉咲花さんには、血のつながった弟がいらっしゃることになりますということであります。今回は「おちょやん」の、ヒロイン竹井千代のモデルになっているなにわ千恵子さんが受賞したブルーリボン賞、助演女優賞を、竹井千代がを演じている杉咲花さんも受賞していたことについて紹介してきました。そして、杉咲花さんに関しての略歴を少し触れてきました。今後も、活躍が楽しみな女優さんの一人ですね。ということで、ドラマ「おちょやん」では今後新たに6名の登場人物が出演すると、NHK 公式から報告が入っております。その中にはおそらく花菱アチャコさん役や藤山甘美さん役がいてると思われますが、今後ますますおちょやんが盛り上がっていくので楽しみではありますね。ということで、最後までご視聴いただきどうもありがとうございました。よろしければ非常に励みになりますので、チャンネル登録やコメントもよろしくお願いします。まこきたさんでした。